こんにちは、下村哲夫です。今日もよろしくお願いいたします。今回のテーマは消費者ニーズ。消費者ニーズ、これは一体誰のためのものなのか、これについて、動画にしてみました。これ私が食品の、いわゆるメーカーに勤めている時、ちょっとモヤモヤしたものがいろいろありまして、実際にそのバイヤーさんと呼ばれるスーパーの、商品を購入する、その方とそれからその時代に合ったもの、それを合わせて今回、ちょっと疑問に思ったことを動画にしたので、よろしければお付き合いください。その食の安全という形、これについてもちょっと関係性についてもお話ししたいと思います。最近では食の安全っていうのがかなり守られてきまして、もちろんメーカーさん、それから普通のレストラン、食品の食べ物屋さんですね。それについてもそうなんですが、以前では例えば産地を偽装したりとか、それから賞味期限の問題、一旦廃棄したものをもう一回お客様に提供すると、そういった全体的に食の安全、っていうことについてかなり、めちゃくちゃなことをやっていたり、しているところが、多かったと思います。もうテレビやラジオ、を通じてかなりバッシング等されたっていうのは記憶に皆さんあると思います。当時私食品、先ほどの説明で食品メーカーの方に、勤めていましたので、やはりそういった、ものというのは敏感にニュースで感じ取っていました。その食品メーカー、私が勤めていた食品メーカーの立場と、それから大手のスーパー、買い上げるスーパーですね、それから消費者、お客様、この3社の関係性っていうものについて、がありまして、それから今後、2030年問題、45年問題を踏まえました、いわゆるその人口の減少、これについてもちょっと触れたいと思っております。ちょっと個人的な意見も中もちろん入りますのでご容赦いただければと思います。まずは2018年の今年2019年ですが、昨年のデータからご紹介したと思います。食の安全性に関するデータになるんですが、食の安全に対して不安を感じる方は、56.1%、約半数ちょっとの方が、安全に不安を感じている、そのような方がいらっしゃいます。その内訳としては、例えば食品に入る添加物ですよね。商品を長く持たせるための添加物とか味付けとか、それを一切合切含めて添加物と言ってます。色付けもそうなんですけども、それから残留農薬、食品、お野菜とかに載っておりますいわゆる農薬ですね。それがどのぐらい残っているのかの残留農薬、それから輸入食品、中国、韓国、ベトナム、アメリカなどから輸入される食品の安全性、それについてのこの3つ、上位3つなんですけども、添加物、残留農薬、それから輸入食品、これを3つ合わせたものが5割から7割ぐらいを占めていると、ものが感じられるのが 56.1% 感じているそうです。続いて、安全とそれから食品の購入ですね、買うとき、これのデータなんですが、これは調べてみましたら最近のデータがなくてちょっと前になるんですけれども、2014年のデータなんですが、ちょっとご容赦ください。安心安全、よく言われますよね。これについて、その食品、安心とか安全の食品があったとします。それを仮に高くても購入しますかというものです。安全とか安心を要はお金で買いますか。そういったものがあったら、他の安くて、完全にそれは証明されてないものと比較したときに、高くてもその商品を同じものでも買いますかという、問いなんですが、それについては高くても購入するという方がなんと9割以上イエスと答えましたというのがありますね、一つ。その金額的なものについてはいろいろあるんですが、例えば 10% 高いぐらいだったら購入するよというふうに思っている方が 41.1%、例えば 5% 程度の金額であれば 29.9% の方が、買いますということのアンケート結果が出ました。で、これとは別に別の調査機関
が同じく2014年に発表したデータなんですが、これは全く逆の、アンケート結果が出ました。安全なものなら多少高くでも買う。さっきの同じですね。先の方のデータでは9割以上がイエス、買うって答えたんですが、別の調査機関では同じ内容のものについてはなんとわずか 5% の方が多少高くても買いますというデータが出たんです。同じ年度なんです。で、違うところで同じような設問内容でした時は全く逆の答えが出ました。で、もう一つの設問なんですけども、安全には注意していますけれども特別なことはしていませんということを答えた方が 52% 以上いらっしゃったというアンケート結果が出ました。これはどういうことかというと、頭で考えていることと実際の行動っていうのは全く逆になるということ、違うということがこのアンケート結果で出たんですね。これはアンケート調査を調べた、状況、背景にも変わります。例えば、このような部屋の中で紙を持ってアンケートを答える場合と、例えばスーパーの出先、出てきたお客さん、スーパーから買い物が終わってお客様に立ち話でアンケートを答えていただく、この内容形式によっても内容答えが全然変わってくるんですね。落ち着いてじっくりとした中で答える場合はどうしても頭の方から先に出て、より良いもの、いいものと言われているもの、自分が常日頃から思っているものに対しての答えが出ますが、買い物途中の行動の途中でアンケートを答えた場合については自分の実際の行動が優先されますので、そのような、アンケート結果が出てしまうというのがあります。これはよくそのアンケート調査を依頼したところですね、協会とか、グループが多いんですが、そういったところから、調査依頼の先にいいデータを提出する時のデータサンプルを取りたいという時にデータを提出する時がありますので、より良いその依頼先により良いデータを渡すための答えを出す状況においての調査がこのような結果に出たというふうに思っています。そして私がその食品のいわゆるお店ですね、スーパーさんのバイヤーさんに商品を売り込む先にはいろんなデータとか持っていくんですけども、その時によく言われていたのが、お客様の消費者ニーズというのは安全とか安心ではなくて安いものが消費者ニーズ、これが正義なんだということでよく言われました。私が持っていくのは、高くても買いますといういわゆる高品質な商品を売り込むときにはこのデータを持っていきますが、食品のスーパーのバイヤーさんにとっては安く商品を仕入れたいっていうことがありますので、そちらのデータを持っていきます。もちろん商品を売り込むメーカーといわゆるバイヤーとの力関係でいきますと、やはりバイヤーさんの方がパワーがありますので、そちらの方を優先する必要が当然出てきてしまうんです。ですからいつも常に言われていたのは、消費者ニーズはあくまでも安いものというものが大前提にあった。そこから、お話が進んでいくのかということになっていきます。もちろん基準っていうのはあります。スーパーさんにとっては例えば A という商品が例えば198円っていうのは消費者ニーズなんですよっていうことになると、それ以上上の価格のものを持っていても相当なお客様が納得する、バイヤーさんが納得する内容の説明とか、商品がこういったものですよっていうストーリー性を持っていかなければ見向いてもくれないんですね。ですからある一定の1キュッパっていう金額をもっと下回る商品を持っていけば、そこで先ほどの消費者ニーズにぶつかりますので、そこでお話がいわゆるテーブルに乗ると、そういったことも考えます。そうすると何が本当の消費者のニーズなのかっていうのが、どこからかが違ってしまうというのがあるんです。ただこれは今までの、お話であって、これからその人口が減ってきます。そうすると今までのようないわゆる大量生産とか大量消費という時代とは
変わってきますので、消費者ニーズというものが先ほどの安いものが正義というニーズではなくて、本当の何がお客様にとって消費者のニーズなのかというのが変わってきます。住んでいる場所にもよっても違いますし、年齢によっても変わってきます。例えば70代80代の方はちょっとしたものでも美味しいものが食べたいのか、20代の方については可愛いとかパッケージが綺麗とか、そういったものがお客様のニーズになる可能性があるので、大量の消費というものからはちょっと変わったものになってきます。ですからこれから中小企業の方、小さければ小さいお店というのがチャンスになってくるんです。それはフットワークが軽いですし、すぐに調査が出て結果が出たらすぐに商品を形にすることができます。会社が大きくなれば大きくなるほど会議をしたりとか、縦割りの組織が結構ありますので、それぞれの持っている正義の価値観が違ってきます。書類を通したり倫理を通したり許可を得なければなりませんので、その分決める期間っていうのが長くなります。ですから、いいものが考えられたとしても実際の商品にするまでがやはりある程度の期間が必要になってきてしまうので、小さい会社小さいお店であればあるほど早くそれがお客様の方に提供ができる、形となってお出しすることができるので、お客様にとっても早くそれが提供できる。それからこの消費者ニーズというのはガラガラ変わってきます。大体早いもので2週間とか3週間で変わってきますし、やはり日本の中では四季がはっきりしています。春、夏、秋、冬はっきりしてますので、それによってもニーズが変わってきます。それに対してもすぐにこれは反応しなければならないということからも、小さいお店中小企業にとってはこれから本当にチャンスになってきます。ですから先ほど言ったような安い価格が正義、そういったところをもう思いっきり表に出しているようなお店にはもうこれから対応する必要がなくなるんですね。いかに企業を大事にしたりとか商品を大事にしたりとか、働いている人、取引先の人、全てをひっくるめたもの全てを大事にしてくれる、そういったところを取引先として、これから相手をしていったり、新規の、取引先を探す場合でも人とか商品を大切に思ってくれる、そういった取引先をこれから見つけていって、自分のもう納得する商品を売り込めばいいと思っております。今日は消費者ニーズとこれからの人口減少について動画にしてみました。いかがでしたでしょうか。本日もお付き合いいただきましてありがとうございます。またよろしくお願いいたします。